皆さんこんにちは、こんばんは。ハイビスカスチャンネルのユーガとユトとアイルーです。今日はユーガとユトでバスケット勝負をしたいと思います。ただそれだけでは面白くないので、バットで10回回ってからシュートを打ちたいと思います。じゃんけんで順番を決めたいと思います。じゃんけんじゃんけんぽい。先に5点決めた方が勝ちです。よーい、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、早く打って。よーい、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、早く投げろ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
なかなか入らないので先に1本決めた人の勝ちでにします。ゆうとくん、結果ゆうがに負けたんですが、感想はどうでしたか？きっと楽しかったです。きつかったですか？はい。何がきつかったですか？回ってボールを取ることか。うん、取ることです。あとシュート。ゆうがくん、勝ったんですが、感想どうですか？最初は、まあ逆転されて、まあ負けると思ったんだけど、でまた、ユトがもうどんどん外すようになってきて、それが嬉しかったし、あと回るのとかも、あとシュート打つとのやつとかも結構きつかったです。もっといろんな勝負をしたいので、コメント欄にどしどし書いてください。よろしくお願いします。 SNS、TikTok、 すべて下に貼っておくので、登録の方よろしくお願いします。高評価、チャンネル登録お願いします。バイバイ、また見てね。バイバイ。きついバスケはきつい。